間の中で今回3回目ですけれども、その間何かこうご自身の中で変化とか違う感覚があったりとかしましたか？そうですね、最初はもうこのほぼ裸になるっていうことへのチャレンジというか、でもそれはもう一瞬のことで、そこから、自分の体をこう、アーティストさんに信じるアーティストさんに任せて、で、1回目ってやっぱり初めてなので、なんかこう自分なりにもこうハードルを乗り越えた達成感というか、なんかそれでなんか興奮してる状態、楽しくて、なんかその描いてもらったアートが自分の体の一部っていうか、自分に新しい命が吹き込まれたような感じで、2回目はロケーションがアウトドアっていうこともあって、なんというかこう精神的に強くなるチャレンジみたいな感じで、結構寒くて、こう雨が途中で降ってきて風が強かったりとかしたから、ずっと多分7時間ぐらい立ってましたよね。立ってずっと同じ格好で寒い中鳥肌立ってブルブル震えながら、でも出来上がってしまうとまたなんかこう新しい命になる感じだから、でまた日本庭園っていう綺麗なセッティングというかロケーションだから、その絵とそのロケーションとのこう融合っていうか、そのつながりを感じて、でまた裸足でそのガーデンをこう歩き回ったりとか、そのやっぱ自然と実際につながることができたのが、そのほぼ裸の状態で、その新しいアートの命が吹き込まれた状態で自然とこう足の裏がこうなんて石の上をこう触っていく感覚とか、風とか、で今日はもうそれを乗り越えそうなんです。2回目の後は結構精神的になんかこう楽しかった1回目とは真逆で、なんかその寒かったでそれを乗り越えたっていう後なんかほっとしたのか、なんかこう結構精神的にしんどかったっていうか、なんか涙が出てたりとか意味がわからないけれども、今日はもうなんか楽しくさせてもらってる感じで、本当ですか？なんかリラックスしてます今日は。全然まだ前回から1週間も経ってないですけどね。3日ぐらい4日ぐらい、何曜日やったかな。9日だった。金曜日にやって、その次が水かな、水曜日ぐらい。水曜日で、今日が月曜日。その次の週の月曜日なのでそうそう。本当にでもこうアーティスト側としても多分この短い間で同じモデルさんでいろんなことトライさせてもらってる中で、だからこそ見えるいろんなこうね変化があったりとかして、なんか結構そうお互いにチャレンジでシッチングでしたけど、頭も体もフルに使ってそうですねありがとうございます
Thank you.